懐かしいな。ここのヤンチュン麺食ってたな、ジーロー麺と。え、カンダハマ食っちゃうこれ。食っちゃおうか。ジーロー食べたくない？ジーロー麺。安っ。値段あんま変わってないね。変わってないね。ちょっと1個シェアする。1個シェアしようか。1個シェアしようか。ああ。いや、めっちゃトイレ来て。相変わらずの味。これ変わんねえ。めっちゃうまい。なんで？スープがほぼ味ないの。鶏のね、だし、だしで薄いからいいんだよね、これは。ここは薄味ですごい。ちょっとだけ胡椒入れた。下の方に鶏3匹ぐらい、3個ぐらい入れます。くるうまいよね。おいしいです。この時間に食べてもうまいよね。夜食で食べるのもいいけど、一番いいのはやっぱ朝食べるね。早朝結構ね、来たな。1時4時だった大体。ここうまいよな、なんか何とも言えない味なんだよね。次元が違う。何も変わってない、材料何も変わってないと思う。いいね。日本人観光客わからない。確かに土地が安い。なんか台車出してくるだけ。見て。あぶらそれ。麻雀だからあれだね。ピーナッツあれだね。麻雀はごまか。この麻雀麺アメリカ人がすげえ絶賛してて。さあ、その動画撮ったわ、一回。うわ、夏、香りすごいね、やっぱりね、麻雀。麻雀麺です。うわ、ピーナッツだよ、これ。完全に香りピーナッツ。うまいよね。ガッツンきた。味の濃さ、やばい。いただきます。逆光っす。
まいね。絶品です。喋るのやめたもんだって止まらない。いや、そういう濃いのが、こういうのが好きなんでしょ。ねえ、人間は防水だ。そうだよ、人間は防水なんだ。うまいわあの1週間ぶりにご飯食べた人みたいになってる。イエーイ、フィニッシュ。わお、これめっちゃいいね。ね、クリクリ、うん、コリコリコリ、どうぞ食べて。